あなたの一つで現実が変わります。これは経営者などの間では有名な話ですが、知らない人のために教えます。年収1億欲しいな。どうせ無理やけど。このタイプの人は一生1億円稼げません。もうお分かりの通り、口癖で現実は大きく変わります。実はこれは脳科学的にも認められていて、今から言う2つの効果で説明ができます。1つ目、プライミング効果。実際にニューヨーク大学の学生を対象に行われた研究の結果もあります。これはあらかじめ受けていた情報や言葉によって行動と認知に大きな影響があるということです。2つ目、プラシーボ効果。これは偽薬に関することで超有名な研究として知られていますよね。この内容はコメント欄に書いておきます。口癖をポジティブなものに変えるだけでも天と地ほど変わるので気をつけましょう。